皆さん、こんにちは。舞です。今回のトークテーマは、東京国際フォーラムで開催された大型ファンミーティングです。YouTuber のヒカルさんをはじめ、多くのインフルエンサーも参加されて大変盛り上がりました。リアルなイベントには、人員配置や会場設置に非常に時間とお金がかかると思います。日々のアップデートで忙しい中、運営さん本当にお疲れ様でした。司会進行役は荒木みすずさんが務め、素晴らしい声量と軽快なトークで会場を盛り上げました。ご自身で会社も経営されていて、ゲーム系のお仕事が多いそうです。また一番盛り上がったのが、ヒカルさんとマエスさんの兄弟対決で、軍配は兄のマエスさんに上がりました。私もヒカルチーム全員とプレイしたことがありますが、異次元の強さです。ファンミーティング後のツイッター界隈で、素敵な着物姿の方のお写真を発見したのですが、なんと同じギルドの方でした。少しお話しさせていただいて、仲良くさせていただいたのですが、お名前は、岡崎京さんとお読みするそうで、お仕事は、役者とフォトグラファーとアクセサリー作家をされているそうです。お仕事のご依頼は、概要欄のツイッターからご連絡ください。最後に、社長の古瀬さんからのコメントをご紹介します。皆様、昨日は初の大型ファンミーティング、お疲れ様でした。WebX は、急遽決めたスポンサーであり、準備期間もなく、100人も来ないだろうと正直思っていました。ゼノの他人の対戦を見て、本当に盛り上がるのかなとも疑問でした。ですが、ヒカルさんチームの試合の歓声を聞いて、ゼノは e スポーツの競技として成立すると確信しました。これから皆さんと共に作っていくゼノに、私自身が期待をして、コミュニティの皆さんと、これからも同じ方向を見ていきたいと願っています。昨夜受けた感動の余韻が残っているうちに、お礼のメッセージを残します。皆様ありがとうございましたとのメッセージでした。古瀬さんは、このプロジェクトゼノで世界を取りに行くとも話されていて、この夏に賞金総額2000万円の大会が開催されますが、それはまだジャブだそうです。その先にはプロジェクトゼノの世界大会賞金1億円も視野にあるとのことで、今後もプロジェクトゼノから目が離せません。このプロジェクトゼノの運営さんは非常に精力的で、アップデートでより面白くなっていきます。無課金の方でも十分に楽しめるゲームですので、まだの方は概要欄のリンクよりどうぞ。また、コナンさんのチームと合同でギルドを設立します。概要欄のディスコードメンバー募集からご連絡ください。LINE オープンチャットもあり、匿名で参加可能です。ディスコードは現在300名近くになりましたが、2000人程度を目指しています。どちらでも参加しやすい方からご参加ください。それでは今回は以上です。感想、ご意見などありましたらコメ欄か、Twitter の DM にお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録するかどうかはお任せしますので、他の動画をもう一本見てもらえると嬉しいです。また、次の動画でお会いしましょう。